よく言うよ。レアード、いい加減に目を覚ませ。レオンが間違った道を進んでいるのがわからないお前じゃないだろう。このまま放っておけばいずれベルンハルトの二の舞になる。レオン様の命令は絶対だ。それにこの帝国の混乱を抑えるために力は必要なのだ。本当にそうだと思っているのか。力だけが全てなのか。レアード、レオンが間違った道へ進んでいるのが分かっているなら、それを正すのがお前の役目ではないのか。やはり私には彼らと戦うことなどできない。レアード、この戦いは間違っている。力で押さえつけることで統一を果たしてもまたベルンハルト陛下のような悲劇を繰り返してしまうだけだ。そうならないために全てを叩き潰している。それでは表面的に反乱は収まってもそれが火種となってしまい、帝国が隙を見せればあっという間に燃え広がってしまいます。やはり時間がかかっても彼らの方法で事を運ぶべきと考えます。私とて分かってはいるのだ。だが実行に移すには時間がかかりすぎる。残り少ない私の命ではレオンを支え続けてやることができぬのだ。何弱気なこと言ってやがる。レスト、そのために俺たちがいるんだろう。俺たちが帝国に本当の平和が来るまで手伝ってやろう。それにレアードを見てみろ。俺やお前がいつくたばっても奴みたいな若者が後を継いでくれら。この年になって諭されることがあろうとはな。よかろう。この身が朽ち果てるまでレオンを支え続けよう。そしてこの身が朽ち果てた時にはエル、レアード、お主たちに後のことは任せよう。エグベルト、さあ、そうと決まれば帝都へ向かおうではないか。レオンの奴を説得するという厄介な仕事が待っておるのでな。よし、帝都へ向けて出発だ。お役に立てたなら嬉しいです。レアード、エグベルトを説得したエルウィンたちはついにレオンの待つレイガルド城内にたどり着く。そこには皇帝なき後の帝国をまとめる若き指導者の姿があった。戦争のない平和な世界を作るためエルウィンたちはレオンの説得を試みる。レアード、
光の末裔として使命を果たします。これなら負ける気がしないわね。よっしゃやってやるぜ。これでもっといろんなことができるぞ。